こんばんは。お疲れ様です。お疲れ様です。ゾマさん、今日ははい。ちょっといろいろ大使のこととか、大使館の話とか、前回ちょっといろいろ伺ったんですけど、はい、まだちょっと聞けてないところがちょっとたくさんあるって思ってて、はい、でやっぱそういうのをやっぱ知りたい人がすごく多いんですよね。はい、なんで今日は大使の日常業務、どんなことをはい、やられてるのかと、はい、いうのをちょっとお話しいただければと思うんですけど。はい。いやー、またこういう質問されて嬉しくてたまらないです。やっぱりね、国の代表としてよその国に、動きなさいと言われるのは本当にもう責任感重いですよ。まず自分の国における政治、外交、経済、金融、文化、地理、気候、全部外国の皆さんに教えない、その国の国民に伝えてながら、ちゃんとまた別の国のでも同じことやらないといけない。例えば私の場合は11カ国兼務してた、そこでやった通りに、中日米南特別政権たちとして、また北朝鮮、韓国、フィリピン、マレーシア、インドネシア、シンガポール、ブルネイ、ね、8カ国、アジアで。で、太平洋ではまた3カ国、パプアニューギニとオーストラリアとニュージーランド、全部合わせて11カ国。同じことをやらなければならない。で、その前はもちろん日本。でも年間ほとんど、年間で、毎月少なくても1回は必ず日本から出ていかないといけない。大変だった。大変、もう忙しくてでも心はね、本当に幸せだったですよ。大変というのは自分は分かってるけど、でも満足。私の場合は、ね、たまにベナはご存知通りに、途上国ですので、日本と違ってこんなに予算があるわけではない。だからたまに私の場合ね、一番良かったのは前例がないです。日本に留学生の生活して、あとは働くと言っても間違いないですんで、だから知り合いがいっぱいいて信用された日本人の皆さんに、ほとんど多くの皆さんに信用された。だからたまに国から予算なくても日本人の皆さんのおかげで、だってビジネスもできない、外交官だから日本でビジネスできない。例えば大使になった前には、私は講演会やったり、講演会とか、あとはテレビ出演とか、いっぱい、あと取材ね、いっぱい、取材、いわゆる雑誌の取材とかねやってて、通訳の仕事もやってたんで、そういうことをするともちろんお金稼いでたんですよ。で、今回外交官の身分を持ってたから、それは全部できなくなったんですよ。その時一番ありがたいのはNPO、イフェというのは愛と分かち合いの意味ですね。お金でほとんど生活してきたんです。なんでですか？だって外交官のお給料ってすごいいっぱいもらえるんじゃないんですか？全然違います。もともと公務員ではなかったんで、ズボンが公務員
だったらもう給料はいっぱい出れるけど、公務員ではないので、私の給料ほとんど私のドライバーであった石原さんに毎月私の給料を渡して、でベナにあるイフェ財団の口座に送金してたんですよ。その金とイフェのおかげで、あとは知り合いのおかげで武小学校、所沢小学校、相乗小学校、井上小学校で給食プロジェクトに役立ってんですよ。あのプロジェクトはもう2007、2008年から始まる、ビートたけしさんの進めでできたプロジェクトですね。いきなりね、私は途中で大使になったからね、給食プロジェクトというのは1年間生徒に1年から生徒に1万円出したら、あの生徒が毎日いいご飯を食べれるんですよ。なぜかというと、当時はそういう給食プロジェクトはなかったですね、ベナで。でイフェが大統領写真もあったんですよ。大統領、ヤイボリ前大統領にお願いして、どうすれば就学率日本みたいな 100% になれるかと、どうすれば、そういうみんな無料で義務教育で皆さん学校に行けるかと進めたんです。大使になった前には、私はベナ大統領の特命全権大使だったんですね。でイフェ財団とイフェ国際財団との関係はもうとっても今まで良かったですね。大統領が我々を山見さんとか石原さん、特に山見さんの態度を見て、じゃあこれは大事だ、それで義務教育も決定されたり、ヤイボリ世間、あとは給食もできるだけ初めてイフェがやってたんです。イフェの金で。その時は日本人の皆さん、じゃあ給食プロジェクト応援しますで1万1万1出したんですよ。なんと2011年の12月大使になって、任命された日からもうテレビに出れなくなったし、そうすると日本人おかしいなところはこういうところですよ。テレビに出てないからもう誰も応援されてないほとんど。昔はね、テレビ出てる間にもう日本全国、北海道から沖縄までみんな給食プロジェクト1万出して、テレビに出てなかったからもう消えてきた。その応援の多くの、声が消えてきた。残りは非常に少ない2つの学校の給食にも役立たなかった。だから自分の給料をやらない。あとはスタッフの日本人の皆様が、浜中社長も山見さんも石原さんも皆さんボランティア給料なし、自分の仕事を置いといて、でイフェにもう会員契約システム作って、で自分からも逆のお金を入れてるんですよ、イフェの口座に。当時浜中社長という人が超金持ちですね。バンバン、あとは井上社長もバンバン。ズマさんその話全然面白くないんで、はい、だから要するにすみません、質問に答えていただきたいんですけど、はい、それでもうだから大使になったから、まず大使11カ国に出張した時の仕事内容と、そうだから日本国内にいる時の仕事内容を教えてくださいっていう、これね、すみません、収録なんですよ。はい、よろしくお願いします。だからあと5分以内でお願いします。はい、ですので私がほとんど大使になった時は強調したかったのは、大使になってからね、世間がさらに
いや生活はさらに難し個人で難しくなったし、で同時に皆さんが私の近くにいらっしゃった皆さんが応援たくさんしてくださって役立ったです。だから大変でも残念と全然思ってなかった。逆に、もう役立てるということです。国のためだったら俺がいくらでも命をかけて頑張りますという気持ちだった。わかりました。その気持ちで首長といっても大使たちは、ね、みんなビジネス飛行機乗るときビジネスクラスですよ。それは法律で、私が一回も公式の訪問でも、例えばオーストラリアに行ったら、東京からオーストラリア、東京からニュージーランド、ウェリントンとかね、東京からシドニーまで、キャンベラまでとかね、行くとしたら、あるいはシンガポールとかいろいろと行くとしたら、一回もビジネスクラスに乗ったことはない。それはベナンの経費削減ということですね。そうです。それはいつも私はエコノミー、なぜかというと、国がそんなに予算がないのに、その事情が私分かってるから、もう国のお金に全然手を当てなかった。ほとんど家賃といろいろガソリン代は国の予算で入ってますんで、他は自分で自腹じゃなくて、先にお金払って、で国が良くなったらもう、帰ってくるシステムだったけれども、私がいや返せなくても、返してもらったらありがたい、返せなくてもとにかく責任が重いからね、自分の国は貧しいだからちゃんともう自分の国に役立ちながら、同時にも日本のために、あとはマレーシア、インドネシア、フィリピン、ブルナイ、シンガポール、北朝鮮、韓国のために役立たなければならないです。ですので結構大変けれども、一回でも苦しい、もうダメだと思ってなかった。ゼマンさん、はい、質問に答えていただきたいんですけど、そうですね。だから仕事というのは何ですか？大使の仕事、外に出た時の、海外に訪問した時の大使の仕事って何ですか？外務大臣と何が違うんですか？外務大臣とは何が違うんですか？外務大臣と一緒、外務大臣の仕事です。だから例えば日本に行ったら、まず日本政府とベナ政府と信頼関係できるために毎日いろいろな作戦してその関係を改善することを目的だから、例えばですね、ある日本の方が国連の例えばユネスコになりたい。その時は私が大使としてベナンにお願いして、この日本人のために必ず応援してくださいという動き。例えばオリンピックに当時はね、3カ国、トルコ、スペインと日本ね、その時はね、これをここで公開しますよ。その時はね、安倍総理に2013年の9月17日に呼ばれたんですよ、総理官邸で。ゾーンも大使になった前にしてたから、もう2007年ね、安倍総理は先に首相になった時もしやですね、私の紹介で友達なんですよ。大使として安倍総理とベナ前大統領が仲良くなったんですよ。写真もありました、証拠がありました。そのおかげで総理官邸に呼ばれて、私が根回ししてベナに行ったり来たり行ったりとお願いしたり、それでベナ大統領は当時アフリカの54カ国の統一会長だったので、やっと多くのアフリカの国々が日本を応援して、トルコじゃなくてスペインじゃなくて日本を応援して、でオリンピックがトルコじゃなくてスペインじゃなくて日本にやるようになりました。それは一つの例。ベナンの
応援一票をまとめたってことですね。一票に基づいて他のアフリカ全体の国々を育ててきたんですよ。ゾマモさんが。そうです。へえ。そのために大使としてベナに行ったり、うん、大統領にお願いしたり、たまにひざまずくだよ、こうしてさ、たまに。で、大統領の事務所にお願いしたには、それで大統領が怒っててよ、ふざけてたらもう、俺がもうベナ大統領としてもう、フランスの元植民地の国だったんですね。フランスが言った通りにスペインを応援しなければならないですよ。一つのヨーロッパの国だから、スペインがフランスと同じ。なるほどなるほど。ね。だから我々元フランス語圏の国々の大統領たちがみんなスペインを応援することです。で、アフリカの北アフリカの皆さん首相たちが皆さんアラブ系イスラム教系の国々ですので、皆さんがトルコを応援するべき。まあそれはそうでしょうね。誰が日本を応援するの？と言われて、いやいやそうじゃなくて、日本はねトルコとかスペインより一番 ODA 出した国が日本ですよ。それをちょっと何言ってもう困ってるよ。俺はもう、フランスで約束したですね、もうスペイン応援してる。いやすみません、だともう応援されないともう殺されるよ。殺される殺される誰？日本人に？日本に殺されるよ、俺が対象して。手適当に言ったわけ。もうだから何でもいいだよ。何でもいいね。大統領に適当なこと言ったわけね。いや、その時はね、嘘をついてもいいですよ。その時は嘘を褒め。俺らの心は、もう日本人の心だって、もうベナは守ってるけど、もう日本も守らなければならないですよ。特別になぜかというと、他の外国家だったら、ベナ大使だったら、絶対ひざまずくまでしないよ。みんなレポートだけ書いて、で、政府がノーと言ったら、それはノー、それは終わり。でも私が日本の育ち、日本にお世話になった、いろいろもう感謝の気持ちしかない。で、それで聞くとどうだったの？八重林さんはね、各国に西アフリカいろいろ電話してくれたの？私の前で。最初は西アフリカの会長がナイジェリアの前大統領、ね、グッドラック・ジョナサンに、大統領が、俺がまだひざまずいてたよ。大統領がボタンを押して秘書からやってきた。秘書の名前エルヴィスさんやってきた。それベナの大統領ね。そう、ベナ大統領が大統領の秘書ね。秘書を呼んでナイジェリアに電話をする、ナイジェリアに電話すると。それで電話するたら、大統領もベナ大統領が電話で嘘をついたんですよ。Yeah, my friend, how are you? Yeah, good, Jonathan. Thank you very much. You know, for Olympic Games, we support everybody. Support Japan, Japan? No. We have concluded to support Spain. No. You know, everybody in Africa, everybody say Japan because Japan give a lot of ODA. Please, you know. で、ベナ大統領が会長ですよ。アフリカ全体の会長。だからみんな、バイト。向こうがアフリカ連合のね。そうです。当時ベナの大統領がアフリカ連合の会長だったんです。はい。影響が強かったです。で、彼は私の気持ちを、ベナ大統領が私の気持ちを、ヤイボリという大統領が私の気持ちをよくご存知ですね。日本が大事だと。それで彼がYeah, my friend, how are you? Okay, now for Olympic Games, everybody support Japan because Japan give a lot of ODA, official development assistance. Please, so we support Japan. Japan, no, we have concluded to support in ECOWAS country. We have already concluded to support Japan. What are you doing, Mr. President? No. It's Japan, please. You know, Japan, they give everything. The education of our kids, you know, they go to Japan University. Japan State give us a lot of scholarship and the development of infrastructure, roads and airports.